これまでのあらすじじゃ。誰？18年前に亡くなったと思われていたランド、その人であった。ランドは自分が見てきたものとヘンリーに対する復讐心を隠すことなく高らかに最終幕を予告するのであった。第8章、最後の奇跡。ドゥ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 ン。ランドは友を待つ宿の外へ出たようだ。あと追っかけよう。ランド様、なぜあんな豪快を。最後の奇跡、何をするつもりなのかしら。ヘンリー様、私もお供します。そうだ、何でもで。さあ、友を待つ宿を出ましょう。先生、隠された謎です。ないかな。私は一体どうすればいいんでしょうか。落ち着きましょう。チリーン、ないね。ランドは友を待つ宿の外に出たわ。追いかけましょう。急いだ方がいいね。まさか奇跡の紳士の正体が本物のランド様なんでしょうか。間違いない。止めなければ大変なことになってしまう。急いでランドを追わなければ。急げ、急ぐんだロボット、早くランドに追いつくんだ。ということでね、天空のなんとか、天空の花嫁、ゴールは一番下。出るためには、まずあれだね、こっちやな。直接行くルートがないんで、これで壊しながら行くしかない。で、左に行くと、もう次壊せるもんがなくなるんで、これでこいつをぶっ殺して、こっち壊して、で、ここで下に行くのが、いけない。これ以上いけない。そう。いけないんだよ。急がば回れ。これ基本。で、これで行っちゃうともう絶対クリアできなくなるから、逆に簡単。難しい方が逆に簡単っていうあるある。昔ね、光のゴッツ漫画って何やね。光のゴッツっていうね、漫画で、東谷明っていう超強いやつがね、盤を見ない目隠し勝負をしたんだけど、素人が一人混じっててね、素人は意味のわからない行動をする。だから手全部に意味があるんだよ。つまりこれはわざと回り道するようにできてるから、それをたどるだけで簡単にクリアできるんだよね。天空に浮かぶ城、クリア。でも、序盤のわけのわからん適当なところ、なんでそこに行くんだろうっていうわからないところに行かなきゃクリアできないとかだと逆に気づかなかったりするんだよね。さあ、ね、ショップ。あ、ウサギ確認してねえや。これわかんなかったんで、鉄、先にこっち行ってみよう。最初の商品はこれよ。アンティーク、城とオブジェ、オブジェ上に行くのかな。で、時計で、時計、本、これで終わりだな。本全然足りないね、これ。こいつ動かないぞ。こうやな、俺の勘だと。右行って下行って、本は赤本のみ。
こうやな。で、赤オブは使ってはいけない。カップのあれがないな。黄色本もないんだよね。こうか。で、でもあそこ赤本を残さないと戻ってこれない。夢中一回っき、まあ少なくてもこの2個はここしか絶対ないわけだからね。それはわかるんだ。となると、こうやってあかんねえ。これオブジェがかかっちゃうね。あ、いったんじゃない。これいって、これいって、これいって、こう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 。営業開始。お客さんよ。うふん、シックなオブジェはあるかな。おお、いいじゃないか、買っていこう。おっとっと、オブジェの隣がオブジェ。よし、これも一緒に買おう。お、オブジェの上もオブジェじゃないか。これも買おう。おっと、お、同じ黄色じゃないか。じゃあ買おう。時計を買ったら次の時計も欲しくなったな。お、時計を買って、同じ赤色の本じゃないか。お、本の後に、同じ赤色の絵画があるじゃないか。絵画を買ったら、また絵画が欲しくなったな。ん？そしたら、絵画の紫の同じクロックが、もうバカだよ、こいつら。お、全部買い占めてしまったの。たまげた、たまげた、大した店じゃ。ははぁ。やったぜ。こんなことをしている暇はない。早くランドを追わなければ。ランドを追う。で、一応ここまでのね、調査メモをチェック、ね、はい。お、15ページ。おいおいおい、もうこれは終わりだな。15分の14が全部埋まってしまったぞ。あれ15分の15。あ、これって増えるんだっけ。さあ、行くぞランド。彼は本物のランドだ、間違いない。脱出。これ、どこに出とんやこいつ。これが最後の奇跡となるだろう。最後の奇跡。最後の奇跡、どういう意味だ。今にわかる、ヘンリー。お前からこの町を奪ってやるぞ。お前から町を奪うのだ。私から横取りした財宝でお前が作り上げたこのモンテドールの町をな。え、さあ始めよう。この町を消し去る最後で最大の奇跡だ。なんだって。爆破した。水が、しかも汚ねえ水が。これはパニックだぞ。これは砂が。町を消し去るというのは町を砂に沈めるということなの。砂か、あれ。このまま水じゃなかった。町が埋もれてしまいます。
やめるんだ、これは奇跡なんかじゃない、虐殺だ。沈め、すべてを無に返すのだ。あれ、 X ですか。ヘンリー、お前が、私から奪ったもので作られた町など、言ってよがこの町の出口はすべて塞いでおいた。準備万端だな。あ、待ちなさい、大変です、このままじゃ逃げ道はないんですか。砂漠のオアシスに作られた町です。すり鉢状になっていて、外への階段を塞がれたらどこにも出口なんてねえんだよ。絶対絶命です。どうする。逃げる。落ち着くんだ。二人ともこの町を救う手段がある。記念碑のところに向かうんだ。何言ってるんすか先生。わかりました、記念碑に行きましょう。よかった、まだ動いてるみたいね。よし、モンテールに乗り込もう。遊園地、大騒ぎですね先生。砂の被害は街中に及んでしまう。何としても食い止めねばならん。どうなってるんだレイトン、砂だらけじゃないか。さては奇跡の紳士の仕業だな。許せん、捕まえてやる。あ、ケーフ、じゃあ来い。なんてスピードだ、とてもついていけん。スバロフ社長、前線塗り壁奇跡の紳士の格好した男が美術館の前の広場に向かっていった。あの男は一体何者だ。詳しいことを説明している暇はありません。町に、砂に沈もうとしています。私たちは記念碑前に向かいます。高い建物に、逃げ込めば砂はしのげるでしょう、ね、避難誘導をお願いします。仕方あるまい。ブルーマイル捜査官の姿が見当たりませんが、友を待つ宿屋の調査に行くと言ったきり、姿をくらましているのだ。これだからインテリデカは本当に逃げてしまったんでしょうか。さあ急いで記念碑前に向かうんだ。モンデドールの偉大なる警察官、私です。所長、ね、町に砂が流れ込んできます。このままでは我々も流されてしまいます。うろたえるな貴様ら、たかが砂が。なんだ、私たちは砂漠の住民、この程度で動揺してどうする。しかし逃げ出したくなったものは逃げていかんわん。今ならそれも見逃そう。だが警察の誇りを捨て尻尾を巻いて逃げ出すような気骨ないものは私の部下にはいないと信じている。我々は市民の盾、モンテドール死刑。我々がやるべき仕事は市民の安全の確保だ。所長、この勢いでは砂を止めることができん。住民と環境局を少しでも高い位置に誘導するのだ。それが済んだらお前たちも避難しておけ。わかりました、所長。所長はどうなさるつもりですか。私にはまだ奇跡の紳士の逮捕という大役が残っているからだ。それからお前に頼みたい。レドール邸にいるはずのご婦人を美術館前の広場に連れてくるんだ。レドール邸のシャロワさんなら。そちらではなく車椅子の老婦人がいるはずだ。ああ、いたわ、ランドのおかん。とにかくランドのことも分かってる。では行け。もうランドが帰ってきてること気づいてるんだけど、所長割と優秀なのか。あ、怒られるやつかこれ。さあ急ごう。あ、いるね。謎やってる暇あるから。いや、またあったね。君たちもあちこち走り回って大変だね。奇跡の紳士追いかけているのかい。まあ、街がこんな状態なんだ。落ち着かない手もよくわかるけど、こんな時こそ謎で気を紛らわすに限るぜ。ははは、よいとって時間がかかる系のパズルのやつじゃねえか。なんだろうね。虎だよね。牙っぽいのあるし。ライオンだな、ライオン、これ。うん、ライオンやね。それは分かった。あとは、だいぶもう完成してる。ここ、これやな。これを持ってって。
行ったか。うん、簡単。さあ、謎解きの時間だ。まあ、1分かからなかったから間に合うだろう。英国紳士としては、ね、よし、5000超え。パネルにはライオンが描かれていて、丸いライオンだな。百獣の王、ライオンの登場だ。こいつ、回るぞ。謎138、スピンマジック3。スピンマジックはね、過去一度も詰まったことないね。さあ、奇跡の紳士のこともあるし、君たちも気をつけようね、と。僕たちが解決します。あ、やべ、これは、あるね。ひらめきコインくんね。前回のラストぐらいで節約しようとしてね、結構無様な集大を晒したんでね。あと何枚残ってるかな。ストーリー詰まったら困るからね、節約しようとしてね、選択式全部外したからね、あれは恥ずかしい。誰もいない。